しみそう。文久さん何一つ似てないね。君はただただでっかい声で文久さんでって言ってるだけだもんな。もうね、どっちかって言ったら3年 B 組に近い響きだよね。3年 B 組文久帰ろうかね。ちょっとやっぱりさっきの文久さんで比べたらいいよ。文久さんでは本当に文久さんで金髪先生って来ちゃうもん。人集まってきたから文久さんでビクビってなっちゃう。帰ろうかね。ちょっとやっぱりさっきの文久さんで比べたらいいよ。文久さんで金髪先生文久さんで金髪先生